こんにちは。整理収納アドバイザーの七尾明子です。今回は一生使える洋服整理のコツ5箇条をご紹介します。このチャンネルでは収納や片付けを中心とした暮らしに役立つ情報を発信していきますので、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。洋服収納でよくお見受けするのが、服は多いのに一部の服しか着ていないというものです。クローゼットから溢れてしまうほどたくさんの洋服があるのに、結局普段着ているのはその中の一部だけで、多くの服はタンスの肥やし状態になっているという方も多いです。そんな方がまず押さえたいポイントは、どの服がタンスの肥やしかチェックするということです。洋服はたくさんあるものの、実は昔着ていて今はほとんど着なくなった服ばかりが場所を取っていたり、仕事着やおしゃれ着ばかり持っていて、普段家で過ごす時に着られる服が少ないというパターンもあると思います。そのため、まず自分の手持ちの服を集めてみて、現状を把握するのが大事です。そのためにお勧めしたいアクションは、服を1種類ずつ集めて使用頻度で分けてみるということです。まず、長袖ニット、スカート、ワンピースなど、どれか一つ服の種類を決めて、一旦手持ちの服を集めてみましょう。服の量が多い方は、それを集めてみるだけでも、この種類だけでこんなにあったのかと驚かれる場合があるかもしれません。そして集めた服は使用頻度で1軍、2軍、3軍と分けてみましょう。この時のポイントは、着たいかどうかという気持ちではなく、あくまで実際に着たかどうかという事実をもとに分けてみましょう。もし分け方に迷う場合は、オンシーズンの間に1ヶ月に1回以上の頻度で着ていれば1軍、3ヶ月に1回以上着ていたら2軍、それ以上着ていない服は3軍という分け方でまずはやってみましょう。分け終わったら一旦3軍の服は紙袋などに分けて別の場所に置いておきます。その際、もうこれは着ないという服があったらすぐに処分しても大丈夫です。同じように今度は別の種類の服を使用頻度で分類してみて、また分け終わったら3軍の服は別の袋に分けて、最終的にどの種類の服の3軍がどれだけあったかというのが分かるようにしましょう。こうして順番に分けていくと、実はたくさん服はあっても1軍、2軍の服はその中の一部しかなかったということが分かる場合も多いです。服がたくさんあってもそれを着る自分の体は一つだけなので、まずはタンスの肥やしになっている服を取り除いて、クローゼットをあるべき姿にしていくことを心がけましょう。続いて洋服整理で多いお悩みが、いつか着るかもと思うと捨てられないというものです。使用頻度で分けてみて、3軍に分類されたほとんど着ていない服であっても、買った時に高かったり、昔お気に入りだった服などは、ついいつかまた着るかもと思ってしまい、捨てられない方も多いことと思います。そんな時に意識したいポイントが、服の収納スペースの上限を決めておくということです。いつか着るかもを際限なく取っておいてしまっては、本来収納したい今よく着ている1軍、2軍のスペースがなくなってしまいます。3軍にクローゼットが圧迫されてしまうと、普段着る服が収納に収まらずに溢れ、表に出しっぱなしになってしまう可能性が高いです。そのため、まずは使えるスペースの上限を決めておいて、その範囲内で3軍の服をどこまで取っておいて OK か決めておくということが大事です。そこでおすすめしたいアクションが、服の種類別オーディションです。まず服の種類ごとに何はどこに入る量を上限にするか決めます。例えば冬物のニットはこの衣装ケースに入る分だけにするなどです。スペースを決めたら、今度はそこに決めた種類の服を使用頻度が高いものから順に収めていきます。そして2軍まで収納して、もしスペースに余りがある場合は3軍の中から特に優先順位が高いものを選んで空いたスペースに収めていきます。もし余ったスペースがなかったり、2軍も全部入りきらない場合には、さらに2軍の中で優先順位をつけて、どれかを3軍にランクダウンさせましょう。また、3軍だけどどうしてもこれは取っておきたいという服がある場合も、スペースが足りない場合は、今すでに入っている服のどれかと入れ替えるようにしましょう。あくまで決めたスペースの中でやりくりするようにするというのが、洋服を溢れさせないための大事なポイントです。収納スペースの決め方については別の動画でも詳しくご紹介していますので、こちらも参考にしてみてください。続いて洋服整理で多いお悩みが、
フリマアプリで売りたい服が場所を取ってしまうというものです。思い切って服を手放す決心まではしたものの、手放すなら少しでも高く売りたいと思ってメルカリなどのフリマアプリを利用される方も多いと思います。ですが、忙しくて出品するのが後回しになってしまったり、出品中の服がすぐ売れずに溜まってしまうという方も多くお見受けします。そんな時のポイントは、手放し先の選択肢を増やすということです。フリマアプリの場合、送料や手数料がかかるため、あまり高値がつかない服の場合、手間をかけてもかえって損になってしまう場合も少なくありません。また、ポストに入るような薄手の服の場合は良いですが、かさばるアウターなどの服の場合は発送するのも大変で、送料も高くなってしまいやすいです。そのため、フリマアプリ以外にもいくつか手放し先の候補を作っておくのがおすすめです。その上で、どうしてもフリマアプリで売りたいものはボックス1つ分など上限を決めてスペースを取りすぎないようにしましょう。手放し先の選択肢の一つとしてお勧めしたいのが、ライン査定ができるリサイクルショップです。店頭買取や宅配買取の場合、発送したり店舗に持っていくのが手間になってしまうことや、複数のショップの見積もりが取りにくいことがデメリットです。一方、ライン査定の場合は、写真と簡単な説明文を送るだけで、自宅にいながら同時に複数のショップの見積もりを取ることができるので、とても便利です。ライン査定に対応しているショップは送料無料で宅配買取もしてくれる場合が多く、宅配キットを郵送してくれるショップもあるので、アウターやかさばる洋服などはフリマアプリで売るよりも手間がかからずおすすめです。実際に売るかどうかは査定結果を見て決めることができるので、手放すか迷っている服は一旦査定だけでもしてみるというのもいいかもしれません。その他の手放し先の例についてはこちらの動画でも詳しくご紹介していますので、ぜひ参考にしてみてください。服を減らしたはいいものの、意外とやってしまいがちなのが、ついまた新しい服を買ってしまうというものです。せっかく頑張って服を減らしたのに、セールやネット通販などで素敵な服を見つけたらつい欲しくなってしまい、気づいたらまた増えてしまっていたという方も多いです。そんな時のポイントは、減らすと増やすをセットで考えるということです。どうしても新しい服が買いたいという場合は、買った服の枚数と同じ分だけ減らすのをルールにすることが大事です。先に買ってしまうと、後で減らそうと思っても結局踏ん切りがつかないことが多々あるため、先に減らしてから減らせた枚数分だけ買って OK というルールにするのがおすすめです。そのルールを守るためにおすすめなのが、ハンガーを同じ種類で揃えるということです。洋服を買った時についてくるハンガーをそのまま使ってしまうと、どんどん枚数が増えてしまうもとになりがちです。そのため、プラスチックのハンガーではなく、洋服収納用のハンガーを別で揃えて、その本数が持てる服の上限というルールにするのがおすすめです。ハンガーが同じ種類で揃っていれば、それ以上枚数を増やさず、ハンガーの本数の範囲内でキープしやすくなります。ハンガーはママハンガーが特に有名で、種類も豊富で人気が高いですが、ニトリの滑らないハンガーなども購入しやすいのでおすすめです。木製のハンガーの場合は IKEA もプチプラで揃えやすく人気が高いです。ちなみにハンガーの本数の適正量は一般的にハンガー1本につき約3センチと言われているので、幅90センチのクローゼットの場合30本程度が目安になります。薄手の洋服が多い場合などでも、この目安にプラス数本の範囲内に収められると取り出しやすくなるため、ぜひ参考にしながらハンガーの本数を決めましょう。そして最後のお悩みが、服がうまく収納できないというものです。畳むのが苦手で引き出しや衣装ケースの中がぐちゃぐちゃになってしまってお悩みという方もよくお見受けします。衣装ケースなどの引き出しがぐちゃぐちゃになってしまう方は、片付けるのが楽な収納方法にするのがおすすめです。普段洗濯物はハンガーで干しているお宅は、収納方法もハンガー中心にすると乾いた後畳まずさっとしまえて片付けやすくなります。また洋服の厚みに対して浅すぎる引き出しの場合、きれいに畳まないと入らないため片付けにくくなってしまいます。普通の大人サイズのトップスの場合は高さ23センチ前後の衣装ケース、厚手のニットやボトムスの場合は高さ30センチ程度の衣装ケース、下着や子供服の場合は高さ18センチ程度の衣装ケースだと収まりやすくなるため、服のサイズに合わせてケースを選びましょう。
押し入れなどの使いづらい場所に洋服を収納したい時の方法は別の動画で詳しくご紹介していますので、こちらも参考にしてみてください。いかがでしたか？洋服のお片付けにお悩みの方は、ぜひ見直す際の参考にしてみてくださいね。最後にこの動画を気に入ってくださった方は、チャンネル登録とグッドボタンをぜひお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。